網星選手と西田選手がエイペックスレジェンズに挑戦。ランポーレミエ応援サポーターの北山博人です。前回に続き網星選手と西田選手がエイペックスレジェンズをプレーします。今回は網星選手のプレイ画面をお届けします。どれですか？これ、うん、これ、うん、これ、うん、バツ。もうあかん、もうあかん。これレブラントでいいか。ここ行くで。どこピン見ろ。ピンどこ？ここ出たら方がいいか。仲間一人おらんくなった。デュオや、デュオ。あんまバラバラにならん方がいいってことなんですよね。そうですね、基本はワンティーム。お、ね、そんな焦らんといてくださいよ。僕にもくださいよ、武器を。最強の武器。そしたら勝てるかもしれん。え、なんか飛んだ。ダブルジャンプで飛ぶんや。初シリー、あそこあれ、これや。いい感じやな。やれるやろ。おらんのか。これはもう終わった。アボスで落ちちゃった。お見事、キルディーだよ。やったわ。うわ、消えてったやんか。これ着とけ。難しい取り方もわからん。近くや。移動はもう全然手慣れてますよね、青木選手ね。まあ、いっぱいやってるんで。1日3時間プラスアルファの。だからお前許すな。それ。間違えた。ついてきてる？イエス。でもお前バンガー鳴ってるやん。バンガー？あ、そうか、ライフライン取られてたんか。何ライフライン。いいわ、前歯。言う歯。アボさん早いな。敵を探してるね。揃えてるやん、これ。バンカーおるんか。このスライディングが一番面白い。これ車とか乗れないんですか？車あるけど、このマップにはない。ああ、そういうこと。
待ってたのに。やばい、ヘッドホンないけん敵どころか全く分からん。変わるんすか。足音はするけど、おったわ。もうやっちゃったっすか。めちゃくちゃ順調じゃないですか。よしよし、チャンピオン取らないとチャンピオン狙いです。チャンピオン狙いですね。あ、ここいるわ。来てる？全然ちゃうとこ行ってるやん。え、それどうやって登る？これ紐みたいな乗れるんやで。どうやって登る？もうおらん、全員やった。じゃあ紐どうやって乗る？紐四角、四角。修正したのにな。マジ敵おらんやだる。あ、いっちゃ自分で当たったみんなのご褒美だ。ただ油断するんじゃないよ。あ、おった。下走ってるわ。そいつ一発当てたらいける。煽んな、お前屈伸すんな。敵はどこかな。いるわ。は？おった。おお、チャンピオン、よかったよかった。ほぼ無傷じゃないですか。ほぼ無傷っすね難しいな。倒した一人倒した一人だけ。うわ、前に1キル取られてなかったら20キルやったな。北山さん、今日は僕たちのプレーを見ていただきありがとうございました。はい、お疲れ様でした。いかがでしたか。
そうですね、2試合やったんですけど、うん、1試合目はちょっと残念だったんですけど、2試合目チャンピオン取って終えることができたので、うんうん、はい、満足しました。うん、いや、網走選手やっぱさすがだなという感じがしましたけど、やっぱ慣れてますね。まあまあ一応ちょびっとですね。え、西田選手どうでした？いや、初めてやったんですけど、うん、1人倒せて、うん、まあ気分は良かったです。気分は良かった、はい、うん、難しくなかったですか、移動とか？いや、もうそのぐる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 回ってるんで目が回ってくるそんな感じです本当に、はい、でもさすがにね、やっぱりバスケットボール選手ということで、その洞察力とか集中力というところがね、このゲームにも生かされているのかなという感じがしましたが、まあ、近くね、中広選手とプレーする姿というのが見られるのも楽しみにしております。やりたいですね、うん、ぜひ僕はもうそこは網走選手に託しましょうか。そうですね、はい、楽しみにしてます。はい、ティップオフ、トップを目指せランポーレ三重、次回もお楽しみに。あっちどっちそっち、